忘れていた記憶がよみがえる豊かな香り、能登の恵みを風に乗せてお届けします。 78.7MHz FM 河北、能登人に乾杯。この時間は能登にまつわるお話、能登で活躍されている方のお話、そしてお酒にまつわるお話をたっぷり24分間ラジオと YouTube でお届けをしてまいります。こんにちは、いかがお過ごしでしょうか。ラジオパーソナリティの松田幸正です。2月に入りまして少し気温も落ち着いてきたように思いますね。路面の雪も比較的溶けてまいりまして、道の雪もですねだんだん溶けて路面が見えてきているような状況ですけれども、この状態が少ししばらくでも続いてくれるといいなというふうに思っておりますが、皆様のお過ごしのあたりではいかがでございましょうかね。今週も珠洲市で家具職人として珠洲ウッドワーキングスタジオを運営されている辻口博さんにお話を伺いました。独特の素材を使いながら面白い家具をお作りになり、そしてご自身が育った環境である森への思いを持ちながらさまざまな活動を続けていらっしゃる辻口さん、今週は少し深いお話も伺ってまいりましたので、ぜひお楽しみにお聞きになっていただければと思います。それでは早速スタートしてまいりましょう。それでは今日も珠洲市にございます FM 河北サテライトスタジオの方に珠洲で家具職人をしていらっしゃる辻口博さんにお越しいただきました。辻口博さん、こんにちは。こんにちは。先週はですね、さまざまな家具、今制作されている家具であったり、これまで作ってこられた家具についてお話を伺ったんですが、今週はですね、辻口さんがこの珠洲市で家具職人をされるに至った経緯あたりからですね、お話を伺っていきたいと思うんですけれども、まず、辻口さん、お生まれは、どちらでいらっしゃるんでしょうか。出身は、石川県の津幡町になります。津幡町なんですね、はい、この FM 河北の放送エリアでいらっしゃいますよね。そうですね、はい。ありがとうございます。で、津幡町の方から珠洲市にいらっしゃったのが何年のところでしょうか。2016年ですね。2016年にいらっしゃったんですね、はい。きっかけはどういったところだったんでしょうか。そうです、もともと自然が好きっていうのがあって、はい、ちょっと工房を構えるなら田舎の方かなっていうふうには考えてて、はい、でたまたま友人で、はい、その珠洲市の移住者のコミュニティに参加している子がいて、はい、その子の紹介で珠洲市に訪れるようになったのがきっかけです、はい、実際来られてみていかがでしたか。やっぱりそうですね、自然豊かでのどかで、はい、ものづくりするにはすごい適してるなっていうふうに考えました、はい、なるほど。実際に何回か通ってこられる中で、その工房、はい、ここで工房を作ろうっていうような物件にはうまく巡り合えたんでしょうか。1年移住した1年ほどは珠洲市の市営住宅の方に暮らしながら、物件を探してたんですけども、当時地域おこし協力隊の方から、住居とあと納屋がついた、空き家があるっていうことで、紹介していただいて、そこにスムーズに無事引っ越すことができました。はい、ちょうど辻口さんの工房のあるお宅は、お家とそれから庭というんでしょうかね、畑も隣接してまして、はい、本当に豊かな自然がすぐそばにあって、しかも非常に大きな柚子の木がお庭にございます。そうですね、はい。毎年能登人の方の柚子でも、辻口さんのお庭の柚子を使わせていただいておりますけれども、それのような割とゆったりした時間の流れる空間で、集中的に今家具をお作りになっていらっしゃるっていうところですよね。はい。大体1日何時間ぐらい家具を作ってらっしゃるんでしょうかね。そうですね、繁忙期とそれ以外の時期では変わってくるんですけども、大体8時間、平均すると8時間ぐらいでしょうかね。結構肉体労働ですもんね。そうですね、もう1年目はもう
体が持つ限りずっとやってたんですけども、はい、ちょっと2年目ぐらいからちょっとこれは体壊しそうだなと思って、無理がない程度に仕事を辞めて、はい、ちょっと体を休める時間を多く取ったりするようにしてます。はい、ありがとうございます。ちょうど辻口さん、移住された当初は副業でこの家具をお作りになっていたというお話もございましたけれども、はい、本業の方はどういったお仕事をされていたんでしょうか？能登森林組合さんで林業をやってまして、はい、主に利用間伐という、そうです、杉の木の間伐ですね、はい、こう増えすぎた木を切って火が当たるようにするっていう仕事を、はい、していました。なるほど。やはりその森林組合でのお仕事の中でやっぱり家具職人として生かされている部分っていうのは結構あるんでしょうかね？そうですね、その林業をする前は自分の使っている木が、はい、もうなんかどういう経路で自分の元に届いているかとか考えることもなくやってたんですけども、実際その自分が着る立場になって、その切った木が自分の手元に届くまでをもうリアルに体感してるっていうのが実感しまして、よりこの木をどう生かすかっていうふうに考えるようになりましたね。なるほど。やっぱり木によって使い道っていうのは変わってくるんでしょうかね？そうですね、家具材は主に広葉樹を使うことが多いので、杉材はこれまで、使ってこなかったんですけど、身近にこんなたくさん杉材があるので、これを活用して家具を作っていくっていうのをこれからもっとやっていきたいなと思ってます。確かにそうですよね。間伐した杉材ってこう使い道としては実際にはどういったところになるんでしょうか？やっぱり建築の材料が一番多いと思うのと、あとバイオマス発電の燃料になるのと、あとベニヤ材とかに細かくされて使ったりとかですかね。はい。そういったところで、どちらかといえば裏方であったり、あるいはもう燃料として使われるような杉材、それを家具としていうようなところでしょうかね。そうですね、やっぱり家具は生活の身近なところに存在するものだと思うので、実際手に触れる家具材として杉材を使っていけたらいいなっていうふうには考えてます。ありがとうございます。実際珠洲市の方では、かなり杉材もございますし、またこういってはあれですけれども、結構手入れが行き届いてない杉の林なんかも目にすることがあるんですけれども、かなりの量ございますよね。そうですね、もうほぼほぼ杉林なんじゃないですかね。かつては燃料として使われることが多かったんだとは思うんですけれども、家具の方にお作りになって、でまた味わいのある家具としてご紹介いただいているということで、ここ数年辻口さんの家具も大変人気ですよね。ありがとうございます。本当にいろんなところで辻口さんの家具を拝見するんですけれども、主にやはり能登地域での、店舗であったりとか、あるいはご家庭あるいは施設、そういうところで使われることが多いんでしょうかね。そうですね、あとたまにですけど、その東京の方から一緒に仕事をさせていただいて、東京の方へ納めるっていうのも何度かやらせていただきます。東京の方からどんな反応ございましたでしょうか？やっぱりその、木というその自然の素材を使われて家具が東京の都会の中にあるっていうので、その癒されるだとか、触り心地が気持ちいいだとか、そういう、お声をいただいています。いいですね。まさに狙い通りと言いますか。そうですね。ご期待通りにお答えするような内容で、納品されているということですよね。辻口さんもともとは家具職人をされながら、森林組合の方でも働かれながら、
地元の山に、かなり親しみを持ってですね接していらっしゃるのかなと思うんですが、2年ぐらい前でしょうかね、辻口さん山部といいますか山クラブといいますかを主催されていらっしゃるかなと思うんですけれども、こちらについてのお話も少し伺ってもよろしいでしょうか。もともと自分が山が好きだったっていうのと、はい、やっぱり普段生活してて一般の方って山と接する機会がないなと思いまして、はい、一般の方が山をもっと身近に感じれるような活動をやりたいなと思って企画しました。まだ全然活動は頻繁にできてないんですけども、頑張りたいと思ってます。はい、山部の将来的な展望といいますか、こんなことやってみたいとかいうのがあれば、ぜひお話を伺えればと思うんですけれども。やっぱり僕がものづくりが好きっていうのがあるので、はい、山の素材を使って何かものづくりが好きな人と一緒に活動していけたらいいなっていうのと、山を歩くっていうのも好きなので、はい、みんなで山歩きをする活動もやっていきたいなと考えてます。はい、ありがとうございます。そういった山部の山クラブですかね、珠洲山クラブの方の活動もされながら、そして家具職人としてもまた新しい展開といいますか、これまで数年間活動されてきた施設に加えて、また別の施設も、用意されるというお話も伺いましたけれども、はい、こちらの活用方法というのはどういったところになるんでしょうか。そうですね、現在は住居と工房が一緒になってるんですけれども、はい、ちょっと手狭になってきたので、はい、別でちょっと倉庫を借りて、はい、本当に家から近い車で5分ぐらいのところなんですけども、そこに今度は結構面積が広い倉庫なので、はい、ギャラリー空間と工房が一緒になったような場所を今準備中です。いいですね、はい、楽しみですね。ありがとうございます。ちょっと広くなるとどうでしょう、やはりちょっと大きめの家具なんかも作りやすくなるんでしょうかね。そうですね、広さ的には今の工房の5倍はあるので、大型なものも作れますし、はい、自分の作ったものを見ていただける場所も作れるので、はい、できる仕事の幅は広がっていくと思います。楽しみですね。はい、ぜひぜひいろんな家具をまた拝見させていただきたいなと思うんですけれども、それでは辻口さん、最後になりますけれども、これからこんなことをやってみたいとかですね、これから将来こんな風な家具を作ってみたいとか、何か夢みたいなものがあればぜひお伺いしてもよろしいでしょうか。そうですね、僕の場合林業を経験してから家具職人になったっていうのもあるので、はい、できるだけやっぱり地元の木を活用していきたいのと、自分の家具きっかけで山に興味を持ってもらえるような何か商品も作っていきたいなと思ってます。楽しみですね。ありがとうございます。実際そういう辻口さんの家具を通じて能登の山に関心をお持ちの方が能登の方にお越しになられて山に実際入ってみて、はい、そこでまた何かを得られてまた新しいものが生まれたり、はい、そういったような広がりもできそうですよね。そうですね、単に家具を買うっていうよりは家具を買うついでに山を歩くツアーとかも一緒に連携したらいいなと思いますしね。はい、それは素晴らしいですね。ただ単に物を買うというところじゃなくて、その裏にあるストーリーまで体験をできるという、他にはないサービスになってくるのかなというふうに思います。ぜひこれから楽しみにお話を伺わせていただきたいなというふうに思います。今日はどうもお忙しい中こちらのスタジオまでお越しいただきましてありがとうございました。こちらこそありがとうございました。2週にわたって、大変興味深いお話を伺わせていただきました珠洲ウッドワーキングスタジオ家具職人の辻口博さんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。それでは今週のカクテルのコーナーに参りましょう。
今週のカクテルではですね、放送エリアからはちょっと遠くなってしまうんですけれども、札幌市にございますお店ザ・ウイスキーテイスティングルーム札幌店についてお話をさせていただこうかなと思っております。と申しますのも、こちらのザ・ウイスキーテイスティングルーム札幌店でですね、能登ジンこちらの方を販売いただいているからなんですね。このザ・ウイスキーテイスティングルーム札幌店なんですが、昨年の12月1日にオープンをしております。もともとザ・ウイスキーテイスティングルームは東京の方にございまして、その2号店としてですね、札幌にオープンをいたしました。そしてもう一つ特徴的なのが、ジン、クラフトジンをさまざまなですね、ブランドを試し飲みしてボトルも買うことができるザ・ジンギャラリーというのもですね、併設をしてオープンをされているんですね。それぞれウイスキーとそしてジンをですね、日本で手に入るであろう銘柄のほとんどをですね、こちらのお店で試し飲みできてボトルも買うことができるという大変素晴らしいお店なんですよね。でこういった素晴らしいお店がじゃあなぜ札幌にオープンなんですかっていうところなんですが、実はここ近年札幌界隈ではですね、蒸留所が大変話題になっております。もちろん皆さんご存知の通り、北海道といえばですね、余市の方に日課ウイスキー余市工場がございますね。それから余市からもう少し遠くに行きますと、積丹町というところがございまして、この積丹町では積丹ブルー蒸留所、積丹スピリッツのですね、積丹ブルー蒸留所が近年大変有名になってきております。また札幌市におきましても、南の方にですね、紅桜蒸留所というところがございまして、こちらも大変有名な蒸留所になってきておりますし、またさらに遠くまで行きますとニセコ蒸留所ですね、こちらもですね、醸造メーカーさんがすごく力を入れてですね、今回、オープンをされていらっしゃいます。ジンからウイスキーから大変大きなですね、蒸留施設になっておりまして、見学もできるようなですね、ところになっております。北海道といえばさらにですね、厚岸にも厚岸蒸留所というのがございますし、蒸留にはですね、大変適した地域でございますし、また銘柄もたくさん増えてきております。その意味もありましてですね、札幌、観光地でもございますし、また札幌にいらっしゃる皆様、人口ももう200万でございますのでね、そちらの方でこの2つのユニークなお店を展開されているというところでございます。私自身大変こちらの札幌には思い入れというのがございまして、と申しますのも、私がお酒を飲めるようになった当時、20歳になった当時はですね、私も札幌の方におりまして、お酒も飲めるなということでですね、大変お酒に興味がありまして、ちょうど札幌すすきののですね、メインストリートの角にございましたミスタードーナツの上にですね、当時日課バーというバーがございまして、そちらでですねアルバイトをしておりました。そのアルバイト時代はですね、私グラス拭きぐらいしかできなかったんですけれども、それでも大変楽しくてですね、そちらでお酒の味を覚えたということでございます。毎日ですね、アルバイトの後にいただくハイボールがですね、本当に美味しくてですね、もうハイボールのために毎日働きに行っているようなですね、そんな形でしたけれども、そこから約30年近く経ちまして、ようやく私自身のですねブランド能登ジンというものを制作することができるようになりまして、その能登ジンがその札幌すすきのにございますザ・ウイスキーテイスティングルーム札幌店でですねお取り扱いいただけるようになったということは本当に感慨深くてですね、ぜひこのラジオでもご紹介をさせていただきました。札幌といいますと観光地でもございますので、皆様も何かしらお出かけになる機会、もしかしたらあるのかなと思いまして、今回ご紹介をさせていただきました。札幌に行かれた際にはぜひザ・ウイスキーテイスティングルーム札幌店、そしてザ・ジンギャラリーさん、こちらの方にですねお立ち寄りいただきまして、ぜひ一杯能登ジンも試していただいたり、あるいは他の銘柄もですねぜひ楽しんでいただきたいなと
いうふうに思います。今日は札幌にございますザ・ウイスキーテイスティングルーム札幌店さんをご紹介をさせていただきました。それでは今週のお便りのコーナーに参りましょう。今週はですね、手元の方にお便りまだ届いておりませんでしたので、こちらからご案内をさせていただこうと思います。 78.7MHz FM 河北能登人に乾杯。こちらの番組では皆様からのメッセージ、お便り、リクエストを受け付けております。 FM 河北番組ホームページ、こちらのリクエスト欄がございますので、そちらにメッセージいただけますと手元に届きますので、ぜひご利用いただければと思います。また毎月月間プレゼント、こちらの方も行っておりますので、ぜひプレゼントの方もご応募いただければと思います。毎月ですね、何かしらのプレゼントとシネマサンシャイン河北の映画招待券がついております。シネマサンシャインのですね、共通映画券になりますので、全国どこでもお使いいただくことができるかなと思います。またSNS、Twitter、Instagram、YouTube、Facebook、こちらの方にですね、メッセージ、コメントいただけましたら、ラジオの中でもご紹介をさせていただければと思っております。ぜひお気軽にお寄せいただければと思います。それでは今週もあと1曲ラジオをお聴きの皆さんにはお届けをしてまいりましょう。今週は珠洲市で珠洲ウッドワーキングスタジオという家具工房を運営されていらっしゃる辻口博さんにお話を伺ってまいりました。辻口さん、素材にこだわったものづくりをされながら、ご自身が育った山の環境、そして山への思いを持ちながら、これからより一層素材にこだわってですね、地域に根ざした家具作りを目指していらっしゃいます。そんな辻口さんにちなみまして、今日はこの歌をお届けしてまいりましょう。Now let me play a song for you. The title is 家具を選ぼう。Let's select our furniture by the collectors. Hope you enjoy the rest of the week and stay safe, and see you next week.